で、次地熱開発終わったらターレット行きますか。ね、地熱発電やってターレットやったら電気の安定供給によってターレットの稼働が始まるから、そしたら防衛設備をっていう話になってくるのかしら。そうこうしてるうちに終わりますよ、間もなく地熱発電が。いよいよ、お、漂着物コンポーネントちょうだい。お、医薬品だ、41個も熱い。これはねえ、バーカ熱いんだけど。これ確か、こんなのあるんですよね。コンポーネント作成卓。だから、これを、ターレット研究して、マルチアナライザー作ったらコンポーネント作成卓が作れるから、っていう風にしようか。もう間もなく、地熱発電終わりますね。過食症。やめて。食料貴重なんだから。終わりましたね。地熱発電が終わりましたよと。じゃあ次ターレット行きましょう。これで、電力の安定供給が可能になるはずですよね。外側に作んなくちゃいけないのがまたあれだけどね。すごい微妙だけどね。電力線を引っ張りましょうよと。まあ、とりあえずこうでいいかな。これで、これ地熱発電って、囲んだ方がいいんだろうか。ブロックは何がいっぱいあるんだ？砂岩がいっぱいあるのか。砂岩で、囲み込みましょう。そしたらもうこのドアもいらんよね。このドア、いっか、ここに、いや、待ってよ。どうしよう、これ。これもここで、このままでいいか。とりあえずは。で、これが始まったら、で、マルチアナライザーをじゃあ、作ろうか。その他かな、マルチアナライザー。どれだ。あれ、マルチアナライザーまだ作れないのか？作れないのか？マルチアナライザーも研究しないと。そうか、これがそうか。はいはい。なるほど。なるほど。マルチアナライザー、ターレットとマルチアナライザー、マルチアナライザーにしよう。マルチアナライザー開発して、研究速度を早めてからターレットに行こうか。まあ、難しいとこだよね。できる限り敵来ないでください、みたいな。そういう感じではあるけど。ね、ターレット作る前に敵来ちゃって、全滅しちゃったら元子もないもんね。建築の続きをお願いします。初ですよ、地熱発電ね。で、地熱発電が終わって、まあ電力の安定供給が開始されるから、じゃあどうなるんですかって言っても難しいところだよね。今電力使ってるのはこれだけだもんね。ストーブをもう一個置きますかとかそういう話になってくるよね、きっとね。あとはそうか、これを冷凍室にできるのか、食料を置ける場所を。そうすると肉が腐るのがあるんですけどね。そもそも今冬だからそれすらも必要ねえっていう問題もあるんですよね。すごいです。余剰電力、バキバキに余ってますね、これ。バッテリー作れよって話だよね、きっとこれね。バッテリー使い方難しいんだ。あ、マルチアナライザー、早いな。じゃあ、タレットを開始しましょうか。いや、デビルストロンでしょ。で、マルチアナライザー自体を作っちゃおう。マルチアナライザーは、これか。なんか、プラスチールとかシルバーとか必要なんかい。作るのが困難じゃないか、これ、マルチアナライザーは。スチールはともかく、プラスチールとゴールドがないぞ。これはダメだ。キャンセル。いや、そう、マルチアナライザーを作るのが困難っていうこと。早っ！
じゃあそれこそ貿易ビーコンかなんか作った方がいいよね。貿易ビーコンいまいち使い方わかんないんだよな実は。どこだ、これか。ビーコンの周りに配備したアイテムを売却できますよと。で通信機か、そうか、なるほど。環境改善フロアリングをさすがにでも石必要だね、たくさんで。これでも花崗岩がもうないってことか。砂岩だらけだね。そもそも花崗岩ってどっから取ったんだまず、砂岩ばっかりだよね、こうやって砂岩ブロック。お、なんかいる。ん？あ、デビルサンドもう終わった、早。じゃあタレットでいっちゃおうか。水耕栽培機って天候に左右されてるでしょ。天候じゃないんだよな、気になるな。温度だからね。これまあ織り機で食器で絨毯作れるようになってもなって話だよねそういう問題じゃねえだろうって話があるからね。漂着物なんか来た。何これ。あ、マファラのケちゃん、これで洋服作れるんじゃん。いいね。獣が今ネズミいたし、獣がちょいちょい出てきてるな。これ電気余りまくってるよきっと。で動いてんだからさ、ぜひなんか作ってよ。スパークルさん、そこは頼むよ。これスパークルズはなんで建築した？建築はこいつ高いのか。そうか。で、裁縫、そうだね、スパークルズ。これで裁縫してくれるよね。早く、さっさとこれやっとけよって話であるけどさ、すいません。で、まあ、芸術はアリーナさんでしょ？で、スパークルズさんに裁縫を任せて、火事か。武器とかを作れるようになるのは太古の脅威どこですか。これか。怖いね怖いね。またあれが出てくるんでしょきっと。武器とかを作れるようになるの火事はこれか。火事1400か。なるほど。研究自体がバカ早いのはいいんだけど、じゃあそれによってなんか恩恵を受けますかっていうとすごい微妙なところがあるね。まあまあ、枯れる肉を狩りに行きましょうよ。いた。これどこで誰が狩猟してんだろう。それを確認してないけど、全然。まあまあ、誰かしらがやってくれてんでしょう。漂着物、なんかいいの来いよ。お！川だ！これは嬉しいな。これによって、服が。でも、これさ、ちゃんとやっとくれや、これ。あ、でも、やって、カーペンターさん作ってくれてるね。よかったよかった。なんか、仕事してないのかと思ったよ。カーペンターさん。なんすか、今度は。ドロップボットで。これ、結構強烈な襲撃なんじゃないの？もしかして。とりあえず、安全ゾーンに避難させますよと。どこ行った？いたいた。うわ！なんじゃこの数！これあかんで。これは飽きませんよ。ちょっと多くね、これは。ちょっと待ってくださいよ。いやー、そう。試練の時ですね。ね。恐竜さんは、戦えるのか。じゃあ、ちょっと、逃走で頑張ってもらいましょう。この人はか戦えないね、カモシカさんはね。北極魔は格闘攻撃。カーペンターさんは射撃。射撃言うてもな。弓だよ。射撃って言っても、アリーナさんがポンプ機散弾銃持ってるね。スパークルさんはトリガーハッピーの手榴弾か。はいはいはい。いやー、怖えー。
装備がやばい、この人ら。サブマシンガンとか持ってる。ピストル対サブマシンガンでもなんか決着ついてるような気がするんですけど。なんか探ってますね。どう出る？死の牌。ちょっと怖くね、それは。北斗の拳、北斗の拳。掘ってる。ちょっかい出そうか。危ない危ない。危ない危ない。逃げましょう。当たった。被弾した、被弾した。死の牌ってこれ怖いよね。顔出すわけにもいかんよね。怖い怖い。おっと、なんか来てる。でもね、一人来た。引き返した。引き返した。やっちまいちまい。よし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 。まずは一人。いいですね。まずは一人。死の牌って怖くね、これ。怖い怖い。ちょっとバルが危ない、バル危ない。徴兵終了して、ちょ、休ませよ。このままで死んでも、バルが。カモシカさん医者だよね。医者になれるよね。なってるね。よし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 。反応されてる。カーペンターさん弓持ってるよね。掘り進んでこようっていうあれなんだ、作戦なんだね。怖い怖い。当たれ。おっとっと。あ、危ない危ない。こっちも当たってま。うっとうしようだって。逃げろ逃げろ。危ない危ない。避難した。これスパークルさんの手榴弾の範囲入ってる、もしかして。入ってるか、これ。入ってるっぽくない？手榴弾。当たった。当たれ。よし。治療してますね。これ死の牌ってあんまでも外にいると危ないよね、これ間違いなくね。死の牌なんだから。危ない危ない。あんま行くと危ない。危ない危ない。危ない危ない。これでもいよいよ来ますね。一網打尽できるかな。手榴弾で。来た。来たけど、スパークルズが火を吹くぞ。文字通り火を吹くぞ。舐めんなよ、トリガーハッピー手榴弾。危ない危ない。精度があるよね、やっぱり。精度は大問題だけど。トリガーハッピーだから早いですよね、投げんのが。何しろ。危ない危ない危ない。行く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 。死んでも死んでも。よし。一人退治した。危ない危ない。危ない危ない。危ない危ない。よし。強いスパークルズ。危ない危ない。危ない危ない。あ、死、危ない危ない。助けてあげて、早く、早く助けてあげて。よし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 。あとは。チャリーナさん、カモシカさんはチャリーナさん、隠れてます。バルは、ホッキョクグマが、あれか、休んでるか、ホッキョクグマと恐竜が。手榴弾怖いね。ちょ、カモシカさん、すいません、隠れてください。
おほほほほ、な、仲間起きたぞ今。勝ったこれ、もしかして。逃げてるね。勝った、勝利だ。勝利しました。やったやりました。さて、問題は死の範囲なんですよ。とりあえず、掘られた壁を埋めないと。いやー、勝ちましたね。バッチリ勝ちましたね。これ何がバッテンついてんのこれ。よしよしよし。カーペンターさんも怪我してるやんか。休んでください。あとはアリーナさんも怪我してるのか。怪我人同士で何をしてるのここは。二人でなんとかなりましたね。なんか回収してきた。火事ができるようになりましたよと。次、難しいな。次どうしよう。精密工作機械、金属を回収する。はいはいはい。これでも機械生命体まだ来てないからね。でも研究室とかいいのかな。爆発 IED、 焼夷 IED。 うーん、溶鉱炉にしよう。ちょっと待ってください。どこ行くんですか。あなた回収してんのか。これあれだね、あんま外行きすぎるのも怖いな。ねえ、あんまこういうことやられるのも、こっちはこそれはそれで困るよね。もうちょっとこれが埋まるから、そしたら、やめてもらおう。そういうバカなことは。危ない振る舞いはやめてもらおう。いやー、早いところ死の灰終わってもらわないと困っちゃうな。どれぐらい続くんだろう死の灰って。これあとこの倉庫がいよいよきつくなってきましたね。いよいよコロニーを広げる時が来ましたか。どう広げるかだよね。まあ、外側にもう一段階っていう感じじゃなくて、こっち側に向けてみたいな感じがいいような気がするんだよな。じゃあ、こうやって広げると防衛範囲がやっぱり広がっちゃってっていう感じになって厳しくなっちゃう気がする。から、下に向けてこういう範囲で広げることにしようか。こういう範囲で広げて、この中でやっていくって、肥沃な土地があるんだよな、これ確か。この辺に。まあ、そんなん気にしたら始まらないよね。ね、間欠泉が下に多いし、下に広げるのが多分ベターだろうね。そうしよう。これそうか、備蓄範囲がなくなっちゃったからもうあれか、運搬しないのかこの人ら。砂岩ブロックが余ってんだね。やりますか。こういう感じでやって、ドアは後付けにしよう。ホッキョクマさんこれ病気になるんじゃないか。じゃあ、後で今は今やなくていいや。そうかそうか。こういう感じでやって、こういう感じでやればいいのか。少しずつ屋根を作りながら伸ばしていけるのかな。北極熊さんを、繊維を解きますよと。
やめなさい。キャンセルキャンセル。怖い怖い。で、これでもベッド、みんなベッド所有されてるか、そうか。これ寝てるから返していけるけど。これをカーペンターさんでしょ。で、ダブルベッド計画。せっかく何もしてないんだったらダブルベッド計画進ましょうよ。木材に関しては結構余ってるでしょ。559もあるもんね。食中毒を起こしました。で、ダブルベッドを作りましょうよと。木製ダブルベッド。いいですね。で、屋根ゾーンを広げますよと。これで死の灰を無視して、ちょっとどこ行くの？どこ行くのあなた。こういう感じ、死の灰をくぐり抜けながらやっていこう。